した方にちょっとお話を伺ってみたいと思います。どうでしたか、対戦した印象は。惜しくないよ。あれ惜しくないよ。あれ顔が惜しい。本当は勝てたよ。本当は勝てたはずだよね。勝てた、勝てた、勝てたはずだよ。勝負で勝って試合で負けた。そうですよね。最初ですもんね。あ、本当はやっぱり勝ってます。もう一回やったら勝てますかね。勝てますね。勝てますか。勝てますね。勝てますかね。あ、僕は勝てますよ。あ、本当ですか。僕は勝ってた、編集の都合でね、なってたんですけどね。あ、俺もそうなんですか。いや、ちょっと気づかなかったです。というわけでですね、空き時間を利用いたしまして、リベンジのチャンスを差し上げたいと思います。お、お、はい、もう一度お二方で戦っていただきまして、はいはい、ブリーチワールドで一体誰が最弱キャラなのかを決定してもらいたいと思います。最弱の人なんかいないよ。俺強いから。僕らがもうもっと強いから。あ、もっと強いって言っちゃった。じゃあ早速見せていただいちゃおうかな。というわけで、負け犬決定戦、クチキ白夜 vs 一丸銀。その身に刻んでやろう。誇りを汚すということはどういう報いを受けるのかをな。いやいや、さっき負けはって自分で誇り汚してはるやないですか。あんたも負けはったじゃないですか。あ、気づかへんかったわ。そうか、そうなんか。ほんなん行こうか。ほんなん行ってみますか。はい、うらまんといてや。いざ尋常に勝負。さあ、始まりました。まずはゲージを上げております。お二方、抜ける間に切る。いやあ、抜ける間に切る。さすがです。あとは走る、あとは走る、とりあえず走る。お、とりあえずやったら出ますか。お、なんだか、しまいにしようか。俺走る。おお、何じゃねえな。さすがです、大将。イコロス、真相。出ました、真相。おっと、こっちも出るか。あ、後悔などさせる。千本桜かけ。よし、今度は違う。これ、間どうしたらいいの。間は、間はつなげ、つなげ。ほら、もうこの通りやで。あ、かわされました。なんだそれ。イコロス、真相。お、隊長、隊長、隊長、めった刺しにされてますよ。死なはったらよろしい。丁寧だけど怖い。おお、いやいや、だからやりさざに言うてんじゃん。日本も分かって、おお、何しはんねんなったら。おーっと、おお、すごい。おお、今ゆっくり刀振ってた。終わった、終わった。イコロ、真相、ここだ、ここだ。おっと、技の押す。あ、来た、来た、来ました、来ました。タイミングです、タイミング。おー、二方ともいいタイミングですね。さて、この勝負。あ、よし。あー、でもなんか、あ、あ、おー、一歩選手尋常に勝負。お、あ、直立で吹っ飛んでるよ。ここだ、ここだ。おっと、出ましたね。ここだ。いいね。そうですね。あ、でもまだまだこれからですよ。なんか言わはったよ。出ました。1回ぐらい3本って言うたら、こっちだね、マイクみたいな。バスガイドさんのマイク。おー、出てる。おー、おー、すごい、距離が近いと思うんだ。あ、なるほど、なるほど。おー、もう一発出ました。綺麗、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 千本桜影よし。おお、なんか来ましたね。大きいの来ました。これはハゲですか。あ、何、おっと、見てしもたよ。おっ、勝った。おっ、かっこいいかな。エネルの勝利の足元を突き崩す。というわけでですね、残念ながら今回の負け犬さんは、はい、
一丸隊長。いや残念ながらね、そういうことだね。あれなんか、あれどうやって出さはったの？知らん。まあ、なんか操ってたら気持ちがもう出るで、出るでって。なるほどなるほど。それボーッと見てしもたんが入る。そこだったんですね。ここで夢中になれるゲーム、夢中になれるゲームです。負けて本望と。はい。